求めていたものどこまで行けばわかるあの頃とは違う景色が広がる越えてきた壁の向こうが未だ知らなかった自分とさらに心技体を鍛え抜くため何度でもスタンドアップ大きく胸を張って共に夢を仕上げようつながる息を吸って手を取り合ったこの瞬間とメンタルテクニック理想に近づくため Physical Strength 磨き上げてきただろう